すでに昇格を決めてこのゲームに挑みます。チーム強化のためにはこのゲームで結果を出して手応えをつかみたいところです。本日のゲームはエスタディオエスコルピオで行われます。この時間は FC 東京対浦和レッズ、こちらをご覧いただきます。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。それでは今日のゲーム見てまいりましょう。サイドを紹介します。右にエンドを取るのは浦和レッズ、左側が FC 東京。小野から伊藤、さて北澤さん、この試合で気になる選手がいたら誰でしょう、教えてください。やはりルディガーには注目ですよね。あのサイズ感は迫力ありますよね。最近のディフェンダーはスピードも必要ですけど、彼はそのあたり十分な速さもありますし、フォワードには走り負けないんですよね。攻撃でもそのスピードや高さは生きてくるので、攻守にわたって期待できますよね。相手にとってはこのエリアをどう崩していくのかがポイントになりそうです。抜けてくる、どうだ、キミッヒ、さあ一人で持っていく、ベッカムからフェルナンド・トーレス。浦和は今日の立ち上がりまだシュートはありませんが、ポゼッションでは上回っています。原口、右サイド上がっていく、呼んでいた、裏へのスルーパス、 FC 東京カウンターを仕掛けていきます。スペースへ、うわー、まだある、おっとシュート、決まった、先制、 FC 東京。ベッカム、相手のチェックを外してのフィニッシュでした。そうですね、いい位置でシュートを打てましたよね。ディフェンスとしてはちょっと対応を遅れてしまったので、シュートコースが空いてしまいましたね。まあこういう決定機をしっかり決めるあたりが素晴らしいですよね。さあ FC 東京、先制ゴールを決めました、1対0。これで主導権を握れますからね。この後のゲームプランも立てやすくなりますし、チームにとっても大きな一点ですよね。そうですね、この位置からのプレス奪われると危険です。坂井、さあ右サイドから上がっていく、裏へ届くか、坂井から原口、チェックを受けながらのドリブル、さあコーナーキック、浦和ショートでタイミングずらしていくのも効果的かもしれませんね。この高い守備陣どう崩すのか、ショートですね、原口に渡る、ディフェンスこれを読んでいた。浦和現在1点リードされていますが、ポゼッションでは相手を上回っているんですよね。そうですね、ちょっとボールを持たされてしまっている印象を受けますよね。ただ時間的にもまだ焦らなくていいですよね。複数の選手が連動して動くような攻撃ができれば、守備ブロックの穴を見つけられると思いますけどね。坂井、これはつながりません。スピード上がってきますよ。さあ左サイドへ、ショルバッケン、シュートもあります、シュート、いやー、同点、ウッズ、見事な同点ゴール決まりました。いやー、これは面白い展開になりましたよね。いやー、よく詰めていましたね。こういうゴールを決めるにはやっぱり次のプレーの予測とかポジショニングが重要になってきますよね。まさにゴールへの嗅覚が生んだ1点でしょうね。これで今日のゲーム面白くなってきました。
ハイレベル。さあもうあとは決めるだけ。タッカシー、レッツ。ゲームをひっくり返します。チアゴサンタナ、相手のチェックを外してのフィニッシュ。北澤さん、いかがでしょう。そうですね、パスのもらい方も良かったですし、その前のポジショニングもいい位置にいましたよね。ほんと一瞬の判断なんですけど、出し手と受け手のイメージの共有化で生まれたゴールですよね。さあ浦和、勝利に向けて一本抜け出しました。いや止まらないですよね、この勢い。さっきのゴールをきっかけにチームとしての連携が出てきた感じですよね。はい、原口、ここは対応します。さあフリーだ。これはつながりません。スルーパス、シュート。これは素晴らしい反応。危ないシーンでしたけど、キーパー落ち着いてましたよね。決定機でしたが、見事な対応を見せました。浦和は2本目のコーナーキック。さあ、スルバッケン。これはクリア。小野から荻原。インターセプト。縦へ送る。いいぞ、ポジション切り替え。トーレスへ。トゥーリオ、このボールをカットします。エンド、右サイドへ振って、前半終了です。非常に動きのあるハーフとなりました。失点の後、怒涛の攻撃。さあ前半が終わりました。前半のうち逆転ですか。いや素晴らしかったですね。失点して火がついたんでしょうかね。選手たちの動き逆に良くなってきましたからね。こういうことってあるんですかね。 FC 東京対浦和レッズ。浦和が2対1でリード。前半を折り返します。それでは後半見ていきましょう。キミヒ、流れを止めます。デリフト、スペースを狙った。スペースへ、さあ受けるか、抜けてくる、頭で来た、止めた。キーパー、これよく止めましたね。キーパーファインセーブでしたね。よく止めましたね。なんとかカウンターを回避したというシーンでしたね。やはり相手はカウンター得意ですからね。不用意にボールを奪われると、ハーランド、フィニッシュまで持っていきましたが、シュートは枠を捉えきれず。原口、右サイドから上がります。原口、右サイドを上がっていきます。お、いい形ですよ。このゴールキックをカットします。荻原、スペースを狙う。この位置でボールを受けます。原口、ここでマッチアップ。入るか。このボールは坂井。これいいですよ。ここで丁寧にコントロール。いやー強い。グアルディオラへ。坂井、彼のオーバーラップは大きな武器になります。荻原、このボールに触ります。エンド、うまいですね。スルーパスを狙う。メッシからフェルナンド・トーレス。小野、伊藤、遠藤へ。ソルバッケンが受ける。ソルバッケン、
ここは奪います。ベッカム、カウンターですよ。裏へのスルーパス、ベッカムからフェルナンド・トーレス。サカイ、原口、FC 東京はこれが最初の選手交代となります。裏を狙う、スクイボールだ。エンバペ、さあ繋がるか。荻原、前線からプレスかけますからね。サカ、原口へ、伊藤、裏のスペースを狙うハーランド、ここにフェルナンド・トーレス、スペースへ、ディフェンスこれを読んでいた。今の攻撃良かったですよね。形は作れているので、これを続けてなんとかゴールをこじ開けたいところですよね。そうですね、流れをつかみたいところです。原口、いい展開ですね。シュートか。荻原、このボールをカットします。スルバッケン、さあカウンターのチャンスになります。浦和、これはスローイン。浦和が最初のメンバーチェンジを行うようです。矢島へのボール、浦和としては今のはいい攻撃でしたよね。もう1点欲しいという気持ちが出てますよね。スルーパス、さあ矢島、スルーパスを出す、フリーだ、シュート、まだある、シュート、塩越下のセーブ。北澤さん、いいシュートでしたね。いや、決められてたらかなり厳しい状況になったところでしたからね。キーパー素晴らしいセーブ見せてくれましたね。チームを救うビッグセーブを見せました。浦和は今日3本目のコーナーです。ショート、さあ秋元、矢島、このボールはちょっと勢いが足りませんでした。1回の攻撃では進まない中で、どんなところで拾えているのかなと思いますよね。裏を狙っていきます。ユディガーへ、狙えるか、シュート、鈴木のセーブ。浦和としてはこのまま終わりたいところですよね。そうですよね、しっかりとゲームを締めたいところです。浦和、落ち着いて時間を使います。酒井、渡辺、裏へ届くか、
グアルディオラ、ここはカットします。スペースを使う浦和としてはそろそろ笛を意識し始める時間帯ですよね。最後しっかり試合を締めたいですよね。酒井スペースに出す。サンフンミンヘッドだ。ディフェンス陣の隙を見逃さないいいプレーでした。できるならこのまま終わりたいですよね。手元の時計ではもう時間がありません。アディショナルタイムは3分という表示です。スルーパスを出す。いいボールです。このボールは渡辺へ。渡辺、さあシュート、追加点、突き放します。ここで笛です。3対1、浦和大逆転。伊藤、今日のマンオブザマッチはやはり彼でしょう。素晴らしいプレーを見せてくれました。北澤さん、